はい、皆さんこんにちは、ミカミックスです。ライブアライブ、クンフー編。今日はこれ、ゆっくり休め。レイちゃんはゆっくり休んでくれ。分かったよ。俺は墓参りに行く。ギハモン団に襲撃されて弟子の二人を失ってしまったところですね。あれ、墓に行くって言ったんだけど、目的地が下になってんな。乗り込むか、一人で。今や一番弟子レイちゃんしか残っていない。だがレイちゃんに自分の全てを託した。あ、これは乗り込むな。装備も何もかも、ちょっと待って、装備はさ、キリンの靴とかも託したかったけど、ちょっとまだ戦闘しそうだからな。てか、レイちゃんどうすんだ。鍛えたは鍛えたけど、まだじいさんだからな。虎もいなくなっている。老いぼれが一人で仇討ちかい。おう、レイちゃん、先回りしていたか。お見通しだよ、じじい。一人で行くってんなら、この私を倒してからにしな。レイ、レイ、わかった。覚悟はできておるな。当たり前よ。行くぞ、レイ。ギハモン団を、オディワン・リーを倒しに。おお、レイちゃん鍛えた。流行ったな。正面突破。なんだジジ、老いぼれの来るところではない。あいにくと用があるのじゃ。その老いぼれがな。これあれじゃ、どっち向いてんだ。まあいい、よそ見している余裕はあるのか。今の俺は怒りバックスだ。何があんの、獅子の手。これが強いよね。強い、マジで。口ほどにもない。経験値はもう全く入んないな。これ一応稼ぎはできんのか。貴様は老子。かかれ。やつの首を取った者は格上げだぞ。範囲攻撃がないからな、これだけの数。ちょっとめんどくさそうだ。で、これか。あ、下がギリギリ入ってねえな。まだまだ倒せた。あ、倒せた。あ、下も入ってたわ。よしよしよし。で、連続蹴り、猫蹴りも一体。いや、一体ずつだな。まあいいや、シマリス客。当たるやつから行こう。ま、ヒットポイント自体大したことないからね。連発無知。反撃しよう。いいね。反撃しよう。いいな。倒せるよね。では、32だったら。倒せなかった。悲しい。シマリス客。軽やかなることシマリスのごとく。で、シマリス客がここで。待って、間違えた間違えた。あ、行ったか。危ね危ね。もう一歩下がるか。で、シマリス客。そこまでじゃ。もう一レベル上げたいな、レイクーゴ。レイちゃん。今のはどっちの叫び。ここ。
恐怖が混じってる気がするんだけど。シマリス、軽やかなることシマリスのごとく飛び蹴り、まあまあまあ、シマリス、レイマジで強い。ヒットポイントめっちゃ高いからね、普通にレベルが上がって。そこだ、そこまでじゃ。いや、トラなんてさ、ちょっと色が違う。普通のトラではない。2体か。モーコ。しかし、あれ、あっち行っちゃった。左にやったつもりなのに。強っ。これさ、なんかプンスカしてるけど、大丈夫。じゃあ獅子の手でいいや。この拳はあっち行け。獅子のごとく引き裂き、反撃してこない。いいね。どりゃ、獅子対トラ、獅子の勝ちだ。ご苦労。あー上がりそう。もうちょっとあの二人倒せば上がりそうな気がする。こいつらは多分うんこだの。でも団員はマジで弱いかな。この拳は獅子のごとく。ちょっと待って、どれだ。獅子の手、技が若干違うから。口ほどにもない。よし、あとあいつを倒せば。何も言わない。死を悟ったか、ギハモンダン団員よ。言うておくが、レイちゃんの方が強いぞ。口ほどにもない。さあ、レベルアップ9か。ジジイを超えるよ。あ、これはあれか、麻痺できるやつか。あ、宝箱ある、回収しよう。クンフーツ系の羽、アンマン。ちょっとこっちも見よう。特になんもなしか。まあ戦うか、2体くらい。経験値稼ぎにはなんないとは思うけど、ここにいて、これ。それそれ。一掃。そこまでじゃ。全然経験値手に入んないね。もう何、結構意外に広い。トラも放たれている。トラはね、経験値持ってるから倒す価値はある。もうでも2体だったもんな。そうだ、ここだと当たんねえんだ。あ、当たったトラでかいから。リス客、ちょっと麻痺しないならまだじゃ。これ覚えたんだよね、今。獅子の手。76はちょっと当たんないな。当たった、杖。はい、君に俺の全てを託した、レイ。宝箱、光ってた。
れで当たるはず。まだまだ。ご苦労。これ経験値いくつ入ってんだろう。何も入っとらん。桃まん。桃まんってなんだ。霧の靴。これはちょっと一回じいさんも全部やってで、やって霧の靴になったな。武器がなんか弱いよな。ワンサカ来るな。無駄だとわからないのか。いや、めんどくさいからこれで。それそれ、あれ違う、敵が違ってる。でもあれ90当たるってことは、まあ、獅子の手とかで強くねえか。普通に口ほどにもない。10レベルにはしたいよな。どうなんだろう。これはもうさすがに当たらんからな。それそれ、倒した。レンダ、反撃で倒す。口ほどにもない。うん、だからこうモモマン回復が多いな。これもなんか取れるよね。え、下から取るのか。小籠包、モモマンと小籠包、不景の羽、鉄管なんとかお茶、モモマンエリア、テカパン効果なし、小籠包自分か。大犬の踏みとかなんかこれがわからんな、使い道が。多い。もうちょっと傾くの知恵を持って敵を封じる。お、すげえ。キックはできるのか。俺もさ、そのなんか猛虎のキックみたいなの欲しいんだけど、ない。だって猫蹴りじゃ何にもなんないかな、まあ、やっぱり獅子の手。じゃあ左はレイちゃんに任せよう。反撃、まあ、反撃入ってくれればだいぶ楽。それそれ、やっぱり師匠は師匠だな。いい技を持ってるよ。一発でな、倒せるようになるとまた違うんだけど、いろいろ反撃してくれるな。はい、じいさん。じゃ結局獅子の手ってあんまり強くなくね。威力中、両方威力中だもんな。もうこの知恵を持って敵を封じる。好き、反撃して倒してくれれば獅子の手いいね。そこまでじゃ。あ、ここにいたやつだ。一掃したか今ので。トラ、トラも倒しとこう。弱点はない。あ、違う、弱点が足か。これ何？攻撃ができないとかじゃなくて、動けないってわけでもないしね。猫蹴り強っ。あー、でもトラももうあんまり経験値くんなくなったな。こいつらはまた幹部か。
個上に、え、なんだ、箱があるぞ。もう一個上に行ってこれやりたい。まだまだ倒した。なるほど、シマリス客終わりだ。弱点が炎とかもそういうのもさすがに持ってねえかな。あ、違う違う違う、これあれか、箱か。え、これ箱取るとどうなの。OK、ドクター。なかなかやるじゃないか。ここでじゃあこれ、老子の知恵を持って敵を封じる。シマリス客終わりだ。結構毒のダメージ頻繁に受けんな。で、さっき何やったんだっけ。あ、これだ、獅子の手であれば一撃。口ほどにもない。うん、これでもこの経験値か。これエリア変えると敵復活するのかな。もう1レベル上げたいっちゃ上げたいけど。トラ、いや、老子のこれ超役立つわ、ここに来て。神砕きからの反撃にはなんなかった。ただの弾用マジで弱いか。終わりだ、捕らえろ。老子の知恵を持って敵を封じる。そこまでじゃ。進め進め。ようこそ老子。貴様がオディワン、オディワンリーカー。お初にお目にかかる。死に損ないの半人前とともによくぞここまで来た。さすがは老子、尊敬に値する。だがここにいる者は門下生たちとは違う。一度にかかってもよいが、それでは我々の勝ちは明白だ。第一、多勢に無勢、卑怯な手は好ましくない。ふざけんな。道場を襲った時はあんな数で来たくせに。ああ、あれは烏合の衆だ。束にならなければ何もできない末端の連中だ。その火を浴びる意味でも義をもって接しよう。末席から紹介させていただく。結構いっぱいいるよね。三氏、数氏、いい氏、ある氏、今日わからんもん。どんちゃ、シャーちゃ、いや覚えてんのお前すげえな。ペイちゃ、オディワン尊敬に値する。チャン、リン、シャン三姉妹、そして主席。主席とかあるんだ。イーペイコ、これらの者と順に戦い、勝ち残らなければ文字通り私の足元にも及ばん。さあ心躍る宴にしようではないか。全員戦うの？イベントで何とかしてほしいんだけど。じゃあ行くか。こっちは二人で行っていいの？あれ、三子数子は一緒か。では一人一冊。弱点はジャンプだけどないからこれでいいや。まだまだ。俺は数子。はい。まだまだじゃ。
対して強さがわからん。こいつだ。我は三子。終わりだ。初戦2発で倒せんな。それそれ。経験値になってもらおう。早い。はい、ノックバックさせられたか。まあいい、獅子の手で終わりだ。経験値の加点なれ。もう1レベル上がってほしい。でもそれはいけそうだよね。口ほどにもない。もう1レベル上がって、まあ10レベルか。これこっちとかどうなの。2体ずつ主席の方に行こう。最後主席に話さなきゃいけないから。で、三姉妹って同じじゃねえか。もうこの知恵を持って敵を封じるな。我がらはあるし。攻撃できなかったんだな結局。これが弱点になってるから、一人一冊じゃないな、これ二人で言ってるから。吹っ飛ばし意外にちょっとめんどくさいな。行動しなきゃいけなくなっちゃうから。まだまだ。で、こいつは足が弱点なんだ。じゃあこれ、よし。で、同じく蹴り。これじいさん一人だったら勝てなくない？ご苦労。あと一回だな。次でレベル上がる。デブ。いやマジデブだな、とんちゃしーちゃ。弱点は獅子の手か。ヒットポイントが高いな。俺の名はとんちゃ。コンセンタイム。ケリー反撃は、でも大したあれになんないな。獅子の手、これでいくと123つ上。お、いいね、反撃で倒すのはでかい。の一歩から、で、なんでこいつらさ毎回毎回対になってんだ。まあ一人だけ3人で、あれそっか、弱点変わるのか。気持ち悪い。次はちょっと甘くか。弱点は、あ、これないんだよな。あ、しまった、これ麻痺しねえわ。レジストかけられてる。というわけで、あ、甘くを持ってくれ。では何がいい、獅子の手でいくか。これあれかな、他の弟子が生き残るってなると多分また覚える技が違うんだろうな。半分くらいは自分の技で、半分くらいは師匠の技っていう、そんな気がする。ただこれでレベルが上がるから、まだまだ。おお、なんかすげえいっぱい覚えた。またデブか。ピーチャなんちゃとか。ちょっとまだ炎なんてねえよ。炎なんてないから。だってアイテムって炎とかあんのこれ。
投げるやつ、不敬の羽、ひょうたん、きっとめと吸収。いやいや、普通に蹴りますか。ローコの知恵を持って敵を封じる。これでも結構な確率であれだよな、成功剣。ちょっと威力どんくらい？あ、いや、いや。いいね、いいね。まだまだ。お前は動けず。動きや。ひどい。なんだって。やるじゃないか。これさっき覚えたやつか。これ威力高けんだよな。やってみよう。外したけど71、そんなに高くなかったわ。普通修行してた時はこれ強えとか思ったけど、今となっては別に。あ、レジストかけられてるけど、まあ状態上になってくれればそれでよし。足はいけんのか。手技は無理だけど、これはこれ老子でわかるな。手応えあり。いいね。あー、やっぱ足が無理なんだ。手はいける。そこか。手もいけなくなったこいつは。肉まんを手に入れた。お、さすが。ならば美女三人がお相手いたそう。3対2か。なんかもうマジ武器持ってんじゃねえかお前ら。でもここだとさ、多分2人入るよね。それそれ。反撃マジで。やりおるな。私はチャン。攻撃力は全然高くない。そこか。何がいいんだろうな。水とかマジでねえかんな。まあ、シシでいくか。火力で。さよなら。我が名はシャン。まだまだ。私はリン。よし、左は任せろ。ミスった。なんだって。やるじゃないか、連続キック。やっ反撃、はい。お前ヒット。もらったな。それそれ。これ麻痺ってれば、ミスらないよね。麻痺もそんなに長くないんだよね。なんか割とすぐ溶けちゃう。あとは残る首席だけ。ご苦労。お、竜の服とか。なんかすげえかっけえの手に入れた。から装備させよう。虎の服、竜の服。特攻が上がるのか。防御力もまあ上がるけど、じゃあ稽古着よりは竜の服でしょう。そうだね、それにしよう。麒麟の靴。それ、麒麟の靴が異常だよな。お見事、心躍るぞ老師。久方ぶりにお前の出番だ。いいペイコー。
eBay 号とかなんか意味あんのかな。いろいろと体勢を持っておるわ。これで行くしかない。老子の知恵を持って敵を封じる。このイーペー校まで生き残るとはな。防御めっちゃ下げられた。獅子の手、まあ、反撃がどこにレジストかけられてもダメージだから、これもダメ、これもダメ、これもダメ。縄しかないな。縄か飛ぶか。威力中、まあ、これでいこう。じゃあ軽減で縄。それそれ、殺される。何、腕が使えなくなった。しかし足もダメだからな。まあいいや、少しでもダメージを稼ぐか。ああ、まひった終わりだ。いい抵抗、動けぬ中で締め殺されるがいい。ギハモンだ、最古の私が。はい、おお、こいつはすげえ経験値持ってんな。あとはお前だけだ。え、ちょっと待ってご紹介が遅れてすまない。そやつらはソーズ・マンズ、暗殺剣の使い手であり、常に私の後ろに位置する者たち。そやつらの反逆で私も暗殺されるやもしれぬ。だがそれゆえ私には一切の隙ができぬということだ。我らギハモン団は同胞ではない。同門には信頼など必要ないのだ。真の強さとはここまでせねば得られぬものなのだ。レイ、こやつらはわし一人で倒す。お前はリーを、オディワン・リーをやるのだ。リーは私が。リーの狙いはわしらの体力を消耗させることじゃ。わしよりもお前の方が奴を倒せる力が残っておる。思い出すのじゃ、二人の墓前で見せた奥義を。わしの息遣い、間の取り方、その一挙手一投足を、その目に、心に、しかと焼き付けるのじゃ。私の相手、老師ではなく貴様が。さすがの老師もここまで追いさらばえたか。バカ笑いもその辺にしときな。勝負はやってみなきゃわからないよ。そんなに死に急ぐか。はあ、サモユウ、見てなよ。奥義、
所詮付け焼き場よ。千賀連山家でかっ毎回ボスでかいよな。オジバンディ使える？千賀連山剣ある。今の実力なら一発が限界のようだ。マジでどこでとりあえず撃っとく撃てるときに撃つ。千賀連山剣強いちょっと待って、いくつ買った ?149 半分くらい減ったな。これは能力上昇させてこう。モモマンは状態以上の回復だからな。まああんまんだな。見てなよ、これでどれだけ上がるか。普通の攻撃、まあまあまあ今回だったら毒になるけどしょうがない。奇襲か、結構食らうな。威力で勝負するか、能力下げられるか。ボディワンディ強えな、さすがに。下がれ。少しは楽しませてくれ。いいね、反撃してくんのかい。兵糧剣やべっつえ、時間とくってる。これはモモマンだな。見てなよ。強豪剣ってなんか反撃受けないとこがいいな。こことかどう？まずいね。やべ、マジか。今日反撃してくれる。ただここはあんまあんまもう一個しかね。次肉まんで回復だな。全開はしないのか。これ強いやつだっけ。かわせ113か。確か全体ヒットしたわけじゃないから、あーこれでいこう。いただき。なんか老師が見込んだだけあるか。お、認めてくれた。122か、ちょっときついよな。モモマンだな。見てなよ。これ毒に、よし、ならなかった。待って、水長剣このままだったら、はい、この変な爪しか使ってこない。まずいね。まあ、毒はちょっときついけど200残ってればまだ大丈夫。90当たれば勝てる。いただきます。15当たんない。奥義みたいなやつ。143、いやまだいける。モモマ見てなよ。少し近づいて水中脚終わりだ。見てなよ。オーディワンディ、はい、なんでだよ。ふざけんなマジで。2回打ってきて3回目に、あの王妃みたいなの打ってくるからな。クソ、手こずらせやがって。バカな。
アイテムのおかげ。動詞めった打ちやな。よくやったな、レイ。強くなったな、本当に。何言ってんだ。まだジジイほどじゃねえさ。我が剣、お前なら正しく伝承してくれるだろう。言うな。いや、ここまで持ったのが不思議なくらいじゃ。お前の成長がわしをここまで生かしてくれたのじゃろう。レイ、お前は本当は優しい娘じゃ。優しさと強さ、その二つを忘れてはならぬぞ。さて、サモとユンに伝えるかのう。お前の成長ぶりを。残ったのはレイちゃんだけか。ジジイ、やっとこの大岩を割れたよ。けど私の言葉遣いは相変わらずさ、誰も怒っちゃくれないからね。私もジジイみたいになれっかな。いつかジジイより優しく強くなってみせるよ。見てなよ、サモ、ユン、ジジイ、この私が。この剣法の伝承者なんだから。襲撃。おお、新しい話が解放された。中世編。というところで、最初に出てたやつを全部クリアしたら中世編が出てきましたね。ちょっとだけ見てみよう。かつて勇者が魔王を倒した地、ルクレチア。今再び魔王が蘇る。新たな勇者となり魔王を打ち倒し王女を奪還せよ。いや、めっちゃ王道 RPG じゃないか。というところで、クンフー編話が終わりまして、まあシナリオはめちゃくちゃ良かったね、確かに。で、全部クリアしましたので中世編が出たというところで、今回はここで終了して、次回は中世編やっていきたいと思います。
最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、高評価していただければ幸いです。